アメリカ文学者原重吉。原は半世紀にわたりアメリカ現代史に導かれるようにしてその人生を歩んできたという。出してある。本当今日はお忙しい中、週末にもかかわらず僕の最終講義にいらしていただいて本当にありがとうございます。独協大学、そうですね、独協大学の現役の教員としてアメリカ史についてお話しするのは今日が最後となります。たくさんの詩人たちの作品をこのキャンパスやゼミの合宿などを通して多くの学生さんたちと楽しんできました。詩を読むという行為は極めて個人的な営みですよね。一編の詩を読むという行為は詩という鏡に映った今ここ Here and Now の自分を確認する行為だというふうに考えるようになりました。はじめにゲイリー・スナイダーという詩人についての簡単な紹介から詩のお話を始めたいと思います。彼は日本でもよく知られた禅仏教徒で環境思想家の詩人です。現在93歳になりますが現役で執筆活動を続けていらっしゃいます。東洋文化やネイティブアメリカンの世界観を愛し新しい環境思想を詩によって生み出してきたゲイリー・スナイダー。研究者としての原の人生にも大きな影響を与えている。スナイダーは詩は声の文化であるということを70年にわたって実践してきた詩人です。現在のヒップホップ、ラップ、スポークンワードといった声の文化も無縁ではありません。Paiute Creek. One granite ridge, a tree, would be enough. Or even a rock, a small creek, a bark shred in a pool. Paiute Creek. 花崗岩の峰一つ、木が一本、これで十分。あるいは岩一つ、小さなクリーク。淵に浮かぶ木の皮一つ。研ぎ澄まされた精神は見るものは真に見られるものそれ以外の意味を持たない。誰も岩を愛しはしない。だが俺たちはここにいる。夜が冷える。月明かりの中ちらっと光るものがジュニパーの木陰にさっと消える。その奥には見えないクーガーあるいはコヨーテの冷たい誇らしげな目が俺が立ち去るのをじっと見ている。じゃあ皆さん乾杯。乾杯。ありがとう。とにかく詩が好き。そんで詩にいつまでも飽きない人です、はい、自分が好きなことを追求して生きていくっていう、まあ、その姿勢をやっぱり私自身も一番学びましたね。クラスにいますよね。なんかすごい他の誰も関心持ってないロックミュージシャンとかに関心持ってて夢中になってる人、あのノリです。
長年原が大切にしてきたゼミの夏合宿、学生たちと共に一行一行詩を読み込んで詩の楽しみ方を伝えてきた。What dictating rage can I share with this child? I cannot imagine 17. I can barely imagine the uses of my middle age. I am fit only for waking.愛親だ。愛親、親じゃ。ということはシェアしたいんだけれど、その怒りみたいなものを。でも私は多分この時17歳なんでしょ、子供が。離れて暮らしてしばらく時間が経って、うん、頭が冷えてきたみたいな、うん、そういう感じなのかなって思ったんですけど、皆さんはどう考えてますか。じゃ、その次のところが対比になってるじゃん。I cannot imagine 17. I can barely imagine the uses of my middle age. この語り手、私は中年なんでしょ。かなりこの私悲しそうだよね。そんなってくるとね。だから子供は結局多分そのお父さんとかお母さんの言ってることじゃないし。おや、めっちゃピュアだよ。でも一方通行だなと思ったけど、でも。自分のところは伝わってるし、ね、会えたらいいなと思うけど。そうね。あとやっぱ詩の書き方がね、そこはやっぱ小説やあのドラマと違ってすごいっていうか、イメージを、僕たちのイメージをものすごい書き立てる。それはやっぱりいい詩だよね。素晴らしい詩だよね。さっきのところ思っちゃうんですけど、あのバッテリーは。で、言葉ってすごい複雑なものじゃないですか。だからどっかにこの詩の読みっていうのが正解みたいなものがあるわけではない。じゃあそれどうするのって言ったら、自分でそれを探していく、それが面白い。なんだろう、すごく言葉に対して敏感になったかなと思います。なんか普段の授業だけじゃなくて、こう自分であこの歌いいなって思った時に歌詞を読んでみて、またなんか深く読み解けたりして、普段では見えてこなかったこと、自分たちってこういうものを見た時に、あ、自分はこう感じるんだとか、そういう発見とかがすごく増えるので。最近の個人的な悩みは、インスタグラム原は学生たちの人生に詩が残り続けてほしいと願っている。心から生きてる感じがする。高校の部活を聞かれることが多いけど、いつもこう答えてた。詩はなくならないと思いますよ、僕は。なぜって、そういうふうなものを求めてる人は世界中にいるから。それやっぱ辛いことがあったり悲しいことがある、それの時にそっと背中を押してくれる。だからこそそれを届ける人っていうのがいないといけないと僕は思ったし、詩人にそれは、詩人は詩を書くのが商売であって、芸術家は自分の作品を説明するのは商売じゃないんで。でそれは、うん、僕はだからそういう意味では批評家であり研究者、まあ、でもあるけれど、僕が一番自分自身 のアイデンティティっていうか、 やりたいと思ってやってきたことっていうのは、まさにその詩を手紙として読者に届ける、 そういうレターキャリア、郵便配達に、それをずっと僕はやってきたし、これからもそれは続けたいなと アメリカで現代詩を切り開いたといわれる詩人エズラ・パウンドやウィリアム・カーロス・ウィリアムズ、そして近年ノーベル文学賞を取ったボブ・ディランまで、多くのアメリカ現代詩を研究してきた。エズラ・パウンドのこの一編の詩はアメリカの
現代史の始まりを象徴するという。In a station of metro, the apparition of these faces in the cloud, petals on a wet black bough. メトロの駅で、雑踏の中に不意に浮かび上がる人々の顔。濡れた黒い大枝に張り付いた花びら。たった2行の詩ですよね。タイトルは In a Station of Metro、 つまりパリの地下鉄の駅でっていうのが、ここでシチュエーションが提示されている。まあ、これ多分地下鉄の風景だとすれば、電車がホームに入ってくる、ドアが開く、そしてそこからこう人々が出てくる。で、薄暗いプラットホームの明かりの中に人々の顔がぼーっと浮かび上がる。それがまず第一のイメージかなと思うんですね。で、それが A というイメージとしましょう。で、ここにはseems だとか is like であるとか A is B っていう、その is にあたるものっていうのがない。記号としてあるのはセミコロン、このセミコロンだけなんですね。かろうじてこれとこれがつながりがあるっていうのがそこで示されている。で、その次の2行目を見ると、 petals on a wet black bough っていう、濡れた黒い大枝に張り付いた花びらっていう、その2つが結びつくっていうところが面白いよね。だからイメージを提示しているだけ、 A っていうイメージと B っていうイメージを、まあ、平地でもいいし上に重ねていくこと、これ一言で言えば読者の解釈っていうものの幅が広がったってことですよね。これはこう読まなくちゃいけないじゃなくて、さまざまな読みが出てくるじゃないですか。例えば最初の一行の中にギリシャ神話を思い浮かべる人もいるかもしれない、で、日本の読者だったら2行目のところに桜とは書いてないけどね、もちろん。でも僕なんかはそれを一番先に最初に読んだ時に思い浮かべた。そうするとそこで共通するものは何かというと B だと思う、美しさ。まあ多分他の現代芸術みんなそうじゃない、何こいつ書いてんだ、何を考えてんだろうっていう、そこに読者が入っていってその作品と対話をするっていうことが可能になっていくんだと、こういう詩、この詩の可能性っていうのは。可能というよりもそれは逆に読者にものすごい努力をしているっていうか、そう説明しないからね、作者はね、言葉として、その読者への負荷がかかるっていうか、そういうことだと思います。だから参加しなくちゃいけない、読者が作品の中に入っていって初めてそれが作品として立ち上がってくるっていう。原は立川で生まれ育った。アメリカという国や英語に出会ったのも立川だった。今僕が歩いているところっていうのは米軍の立川基地があったその中です。まさに中です。ですから今から何十年前だろう、40年、50年前はアメリカです。僕生まれたの53年だからさ、でも50年に朝鮮戦争が始まった時、この米軍の立川基地っていうのは極東で一番大きな輸送基地だったわけよ。古き良きアメリカ、強いアメリカ、豊かな物質的豊かさっていうのは幸せなんだっていう、テレビもそうですし、僕なんかこういうのを米軍の基地のあれを見てて、ああそうかっていうふうに刷り込まれてたんだなっていうのは今よくわかりますよ。
なるほど。陸上自衛隊地下駐屯地か。そうね、もっと高いフェンスが基地の周りにはずっとあってね。でも物心ついてくるとここから軍用機が飛び立っていって、そしてその殺された米兵っていうのがここから今度は本国に棺の中に入れられて送られる、そういう現実を知るわけですよね。だからちょっと違うぞって、これ一体どういうことなんだって、多分今沖縄の人たち同じことずっと感じてられてると思うんだけど、そして中学校卒業するあたりからアメリカの中で特にまあサンフランシスコを中心としてあのヒッピームーブメントっていうのが出てくるんですね。で僕はそれにすごく高校1年の時に関心を持ったんですね。なぜかというと、なんでアメリカの中産階級、まあ、つまり恵まれている人たちが今のアメリカのやり方はおかしいっていう形で反対するんだろう。自分たちの日常にノーという声を突きつけるアメリカの文化に若き日の原は強く見せられた。でその時はやっぱり音楽ってのはすごく大きかったんですね。例えばロックで言えばジェファーソン・エアプレインだとかグレートフル・デッドだとか、そのボブ・ディランの作品、言葉っていうのにすごく惹かれるようになって、でもそれは突然生まれたことじゃなくて、実はもう10年以上前にアメリカでビートっていう詩人たちが出てきたと。ビートとはアメリカで1950年代に起こった文学運動のこと。ポエトリーリーディングをはじめ、その後のカウンターカルチャーの源流となった。豊かさじゃなくって、自分たちの生きたい生き方をするにはどうしたらいいか、でそういうふうな、一言で言えば西洋近代が持っていたような世界観とは違うものを求めようっていう、まあ、当時の若者たち、それがビートだったわけで、その中心に詩があった、ポエトリーがあったっていうことですね。一言で言えばライフスタイルとしての詩ですよね。どうやって自分の人生生きていったらいいんだろうっていう、うん、それ具体的に言うと何かと、自分自身が今生きてることっていうのを現実の日常ってやつを表現する、そういう詩ですよね。45年前から原はアメリカ史を読む集まりを続けている。お久しぶり。どうぞ。ちょうど人数分、はい、ありがとう、わざわざ。どうもどうも。アメリカの現代史はヨーロッパの伝統文学とは違うアメリカならではの現実を読もうとしてきたという。ウィリアムズの、まあ、誰でも知っているザレット・フィル・バローっていう作品を僕らも3桁ぐらい読んできてるんだと思うんだけど、 So much depend upon a red wheel barrel grazed with rainwater beside the white chickens っていうのが、まあ、この詩、思わず見とれる赤い車輪の手押し車、雨水につやつや濡れて光っている、そばには白い鶏たち。私は最初にこれ読んだ時全然わからなくて、僕はそれはすごいアメリカ的だなって思ったわけ。そうですね。それは何かって言ったら、俺たちの普通の風景じゃん、詩的じゃないものを読んでるでしょ。つまり普通だったら日常的に見ている一輪車、手押し車があったって、これ詩のテーマでいいねとは多分思わないんじゃない。要するにエリートとか知識人とか詩人とかカッコつきの、そういう人がとは違うような同じ生活者としての目線というか、手押し車があって鶏があって、 それってごくごく当たり前にどこでもある風景なので、それに思わず見とれるのって難しいんですよ多分、ここちょっと難しくないですか。これを見とれるべきものだと思える感性っていうのが
かなり大切だと僕は。そこはまさにおっしゃる通り、つまり日常のごくごく当たり前のことが素晴らしいことなんだよねっていう、うん、だから半分以上読み手が作ってるんですよね、これ。そうなんです、ね、そうなんね、読み手のアンテナの質というか、それが半分以上これ作ってる、うん、そういう感じがしますね、うん、だからあの全部が全部分かるわけじゃないわけよ、もうそれははっきりしてるわけ、俺なんかは、うん、だからポエジーってのはいつも見つかるわけじゃねえんだよね、うん、なんかどっかにポエジーがあってさ、いつもはい密件みたいな、全然そんなんじゃないよ、うん、そんな簡単じゃねえし知って、うん、うん、あのねこれは後になって、随分後になってから感じたことなんだけど、分かったというか感じたことって言えると思うんだけどね、詩を読むっていう行為は今の自分 Here and Now、 今ここにいる自分っていうのを映す鏡なんだ。鏡がないと自分って分かんないじゃん。つまりアメリカのことを知りたいわけじゃないわけよ、究極的には。俺って何、僕って何っていうのを知りたい。でそのためには自分を見る客観的な一つの鏡が必要。詩っていうのは僕はそういうふうに捉えるようになったのね。だから5年経ったら変わっていくかもしれない、その詩を読んだ時。なぜって映る僕っていうのが鏡に映った自分とは変わっていくからね。それはすごく面白いなと思った。で意思っていうのはやっぱりそれをいろんなあれを映してくれるのよ、自分の姿っていうのを。原はこれからもゲイリー・スナイダーの新たな詩の翻訳を続けていくつもりだ。After Dogen, Mimles on the cliffside in April, Natchez in the summer pines, cranes calling south in September, winter pond lie ice cracking blight.詩を読み始めるときに一番初めにその やることっていうのはどういうことなんですか。まず声に出して読むとこから始まるね。今これ今までに発表されてなかったスナイダーの詩なんですけれど、アフタードーゲンっていうタイトルの詩なんですね。ドーゲンってのはもちろん道元禅師のことで、つまり道元に習ってっていう意味なの。つまりそこをまずこのタイトルに惹かれた、道元かと思って今読み始めたんだけれど、これ動詞は一個もないんですよね。で B 動詞ももちろん使われていない。だからイメージが一個一個ポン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 っていう風に置かれている。おそらくスナイダーはこの詩のタイトルにアフター道元、道元に習ってって言ったのは自然に語らせるっていうか自然の声を聞く。そうだよね、四季の移り変わりだよね。人間もここには出てこないし、道元に習って4月絶壁に咲く溝ほおずき、夏の末には50から
9月南へ向かう鶴の鳴き声、冬パリンと光る池の氷、最後のところがまだ見えない、日本語がこう英文の持っている、この詩の持っているのとうまく合わない。クラッキング、そのクラッキングの音だよね。だからパキン、パリンっていうその音を英語の詩として読んだ時には、そのイメージっていうのは原さん自身の体験したイメージを探ってるのか、それともその詩を書いたゲイリーのイメージを探っているのか、それはどちらなんですか？両方じゃないかな。その詩の原風景みたいなものと、それから自分の読んでいる僕の今までのその見てきた、例えば終わりなき賛歌のあのワンショットみたいなもの、それがこうクロッシングって言ったらいいかな、行ったり来たりしながら詩を読んでるっていうことだと思うね。今言われてそれに気がついたけど、つまり今言ってんのって結局こういう鏡に映った自分と対話してるわけじゃん、詩を読む行為って今言ったお話したことっていうのは。でそれはもちろん意図的にやってるわけではなくて、無意識のうちにその鏡に映ったものっていうのを自分の中でイメージ化する、あるいは言語化しているっていう行為なんじゃないのかなと思うんだよね。だから一瞬でパッっていう感じじゃなくないよね。止まってまた歩いてまた止まってっていう、そういうこと、自分の今までの体験であるとか経験であるとか感じてきた感覚みたいなもの、それを見てるんじゃないかなっていう気がしますね。また新しいゲイリー・スナイダーの詩に向き合う。タイトルは For All、 すべてに。すべてに、ああ今生きている。9月半ばのある朝、流れを渡る裸足になって、ズボンの裾をまくり、ブーツを両手に、背中にバックパック、太陽の光、浅瀬には氷が張っているロッキー山脈の北部、冷たいクリークのせせらぎ、そして揺らめき、足の下でつま先ほどの硬くて小さな石が動く、冷たい水っぱなが垂れる、内側で歌っているクリークの音楽、心の音楽、日の当たる砂利の匂い、私は中世を誓う、私が中世を誓うのは亀の島の大地、そしてそこに生きるすべての存在、この世の多様性にあふれた一つのエコシステム、すべてのための喜びに満ちた相互浸透の世界だ。